皆さんこんにちは。屋根の職人本体、雨漏りの 100% を止める会社 HPS 株式会社山本です。今日も、八王子市北野台にあります屋根の工事の現場から、皆様にご挨拶させていただいております。私の会社の強みとしまして、まず、迅速で親切丁寧な対応というのが一つあります。そしてもう一つ、スタッフ一同、技術力の高さ、こちらも一つ自慢でございます。皆様の周りで雨漏り修理、困っている方いらっしゃいましたら、ぜひご紹介ください。お願いいたします。